と思われますか。やはり出ましょう。Forevermore. 右手が左の粒、その後さあもう一つ左、そしてもう一つ力が入った左の粒、そして左の粒が アメリカで人気急上昇中の格闘技マーシャルアーツ、その全米プロ空手の中でも無敵を誇るのが世界ライト級チャンピオンベニー・ユキーデ。彼の日本上陸はまさに旋風を思わせる。41戦41勝39KO という輝かしい戦績と雪のように白い肌、トレードマークのシンクのパンタロン、そして常に聖書を手放さない敬虔なクリスチャンというベニー、ひとたびリングに上がると天才的な必殺技が飛び交う。その名をリングの赤い蝶、ベニー・ザ・ジェット・ユキーデ。全米プロ空手世界ライト級チャンピオンベニー・ユキーデ。青コーナー、日本空手の三段、内藤武志。はい、あと引こう、回して切り替え、こう、切り替え、ハム取り、はい、ハムしたらダメ、ハムしたらダメ、ガードしたら、まだ当てんな、当てんな、ほら、そう リングの赤い蝶の異名を取るだけに、そのノックアウトシーンは壮絶であり、言い知れぬ美しささえ感じさせる。勝者のおごりも見せず、黙々と精進を重ねてこそ強さが維持されることを、この赤い蝶は知り尽くしている。
ロサンゼルス郊外に自分の空手道場を持つベニーは、プロボクサーを父に、女子プロレスラーを母に、そして兄は元ボクサーであり、空手家という格闘技一家に育った。6歳の時から空手、ボクシング、柔道を始めたというだけに、まさしく格闘技の申し子である。空手4段、柔道2段、ボクシングでも現役の世界ジュニアウェルター級チャンピオンを練習試合で KO してのけた伝説の持ち主である。Philosophy is different than a lot of the karate fighters. He says, hey, I'll fight anybody in the world at my weight, and that's how...